それじゃお酒も開けて、グラスに注ぎましたらば、乾乾杯。杯。生ハムのマリネは一口食べるとガーリックオイルの香りが広がって後から来るレモンの酸味と生ハムの塩気が良いですね。野菜の歯ごたえもあってお酒によく合います。残った味もワインがすっきりとさせてくれますし、塩気と酸味がワインの甘さを際立たせてくれますね。口の中がひんやりとしてきたらほうれん草を。こちらはバター醤油のこってりとした濃厚な味わいとしんなりと柔らかい食感が良いですね。カリカリっとくる胡椒の歯ごたえと辛さも良いアクセントになってます。こってりした味とワインを合わせると酸味が目立って違った一面が見えますね。ごちそうさまでした。